警棒が取れたよ。これ持たせる。何そのポーズ。ねえ、なんかジョジョ立ちみたいになったんやけど。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで今回はこのアプリのイケボーイをやっていきたいと思います。ボーイシリーズやね。この下に出とるシャイボーイとラッキーボーイはもうやったけんね。イケボーイステージ1、アイアイ傘。ん？アイアイ傘 1？ ゲームスタート。あれじゃない、アイアイ傘ってさ、シャイボーイにもあったよね。まあ、多分アプリ的にはこっちの方が先なんやけど。はい、アイアイ傘1。でもあっちはシャイやけど、こっちはイケとる感じらしいけん。ボーイの行動をクールに決めよう。気になるところをタップ。 OK。 アイテムは使いたい場所までスワイプ。好きなタイミングでスタート。よし、うまく決めたらクール。イケてる、やるね。静香ちゃんとスネ夫みたいなの、ジャイアンみたいなの出てこんのかな。アイアイがさ1っていう時点でもう2は確定しとんよね。とりあえずでもさ、これね、今回のはこの子1人しかおらんけん、もう OK なんかな。これで普通にスタート。さあ、これでアイアイ傘をして帰るかい。ね、どこから湧いてきたあの男の子。クール。ステージ2、アンバランス1。もうなんかいろいろとさ、ここの会社のグローバルギアさんのアプリをちょっとやりすぎてさ、じゃ最初からこんな簡単なわけないんじゃないかって疑ってかかるっていうね。はい、アンバランス1。これも2以降があるわけやね。え、めちゃくちゃ怖いんですけど。え、でもさ、これさ、そこのなんか飛び出とるやつあるけど、あれ抜けんよね。あっこ1個しかなくない？え、何？どうするんこれ。待ってって、何？どうすんのこれ。倒れた倒れた倒れた。ブー、ブーイングが来るんや。なるほど。なんだ、どうやってやるんだ。あ、間違えた間違えた。リトライリトライ。待って、閉めたところでじゃない？アンバランスなのは変わらんよね。これでスタートしたら、そんなの決めれる？無理じゃね？無理やろ。そんなストンって落ちてくるよ全体的に。いやー、ないと思うけどな。はい、ステージ3、バーテンダー1。シリーズが多いんやね。これはあちらのお客様からってやつ？シュッて。なんで雑巾があるんやろ。あ、ピカピカになった。あ、それで滑らされるってこと？いけ。取って、てよ。何？これはこっちが悪いの？まあ、一声かけろってことかな。そういうことかな。とりあえず一旦ピカピカにしておいて、で、こっち行って、扇風機回して、あの、何やろ、抵抗で止めるみたいな感じ？そんなことできる？バカゲーやけんいけるかな。あー、止まった。いやいや、でもさ、こっちに飛んできよるなってわかるやん。あっち向いて座っとんやったら。止めようよ。はい、ステージ4、リフティング。お、これは初めてシリーズじゃないやつやね。なになになに？なんか工事現場の人立っとるけど。リフティング？これは何をしたら正解なんだろうか。あ、ボールゲットした。リフティング？これで普通に、なんか飛んでったけど。何をしたら正解なのかがわからないんですが。待って、
あ、違う違う違う、要はずっとリフティングを続けれたらいいってこと？このお兄さんは関係ないんかな。あ、なんか取れた、警棒が取れたよ。これ持たせる何そのポーズね、なんかジュジュ立ちみたいになったんやけど、なんなんあのポーズえ、あれは何か関係ある？あれをやったことによってどうなるんだ？ここ別に変わらんよね。でもお兄さんをジュジュ立ちにさせる必要はあるんかなるってことはあるんかな。ちょ待ってよ、じゃあこれまた持たせて、え、あ、これで、え、全然いけてなくね。めっちゃ紐でつながっとるもん。これいけてます？え、これいけてます？クールらしいけど。ほい、ステージ5、階段滑り。階段滑りとか懐かしい。小学生の時やりよった、めっちゃ。え、なに？え、なんか手すりの先跳ねすぎじゃね？ね、めっちゃ跳ねてったけど、これさ、つるーんってなってゴミ箱にダイブするパターンやろ。戻された、戻されたんですけど、これは何回やっても戻されるやつか。あ、これを鳴らして、したら先生がこっちに向か、あれ、向かってこんかった、どっか行った。で、のけてスタート。いや、危ねえ。そんなわけなくねそんなわけなくね、率が高すぎるけど。はい、2ページ目、ステージ6、ゴミ箱シュート。あ、後ろ向きに入れる。何あれ、ブラックコーヒーが飲みたいってこと？あげなよ、どうぞ。え、ブラックコーヒーが飲みたかったんだよねあ、で、空き缶になって、空き缶になったら簡単に投げれるとか、そういう。お、なんかこっちにもこの人にあげた方が良かったんかな、もしかして。どうなんやろう。あ、これでスタート。見えないバリアが張られている、どういうことえ、どういう、ちょ、おじさんに渡したらなんかくれるとこかな。え、バリアを解除してくれる、どうぞ。おじさんならきっと飲めるよね。お、見えないバリアっていうわけじゃなくて、そこに運ぶなんか透明の壁を置いて休憩しとったってこと。なるほどね。じゃあこれでいけるやん。さあさあ、うっしゃ、いいね、いいね。あの子はとりあえずカッコつけてブラックが飲みたかったけど、飲めんかったってことやねはい、ステージ7、荷物運び。これはあれか、夏休み直前とかいうことかな。それにしてもありすぎじゃない？やばいね。これはやっぱりあれよ、ちびまる子ちゃんの話でもあったけど、ちょっとずつちょっとずつ日々持って帰りおらんけん、こういうことになるんよね。ん？なんかどっちに行ってもイケボーイがおるな。この子が気になる。え、なに？貸してくれないって？やだって言われた。この場合のイケボーイっていうのは、あ、なるほどね。女の子の荷物を持ってあげるってこと。え、でもこれはなんだ、どうなんだ。そんなに持てる？でもこれさ、スタートボタンが押せんのよね。どういうことなんやろ。この花は回収できる。え？なんだ？なんかね、え、スタートが押せんとかそんなことある？お花を。その子別に軽いっけんいいと思うんやけど。全員分も、何これ、頭に引っ掛けたの、スケッチブック。
やばくないやばくない、そんな状態でしんどいやろ。え、でもこれでいけてるってなる。あー、足がプルプルしてきた。ブーイングは違うやろ。持ってくれてありがとうじゃない普通に。お花はさ、誰にあげるべきなの。お花渡したらスケボーを貸してくれるってこと。この子はあれか、本当に実際こういう行動をしてモテてんのかただの痛いやつじゃないんやね。あ、なるほど、荷物全部持って自分がスケボーに乗るんじゃなくて荷物乗せていきよんや、そういうこと。え、乗るの、そんな安定する。じゃあこれで、え、てかさ、ここまでの距離やったらみんな持てばいいんじゃないいや、めちゃくちゃ遠いとかならわかるけどさ、え、あとちょっとやん、1分もかからんくない、その辺まで。はい、ステージ8、ゲームセンター1。お、1、あれかな、いかにも主張が強いあれを取るんかな、なんかドラえもんのような、ドラミちゃんのような。でもイケ取るのはこっちよね、だってこの子が欲しがっとるんやけんでもこれは何、どうすればいいんだい。何も押せないんですけど、なんだろうか。なんかハンマーゲットした。え、ハンマーゲットしたけど、3、2、1、スタート。叩け叩け。あ、なんかコインもらったよ。で、あ、このコインを使ってってこと。2プレイになったこれを叩けんのかな。2回できるようになったけど、これでいいんかな。あ、1回やったら取れんけど2回なら取れるってこと。いや、1回目それやったら絶対取れんって、2回目だって。いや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 、え、じゃあ何、あと100円いるってこと。どこ、あと1個はどこだ。ポケットの中もないし、とりあえずもう一回ここを叩いておく。あ、待って、そこに落ちとるな。見えた見えた見えた。はい、ここと、ここにも一個落ちとる。これで OK ってことや。これで3回分。で、いけると。いや、てかさ、取るときにさ、そんな場所でそんな方向向いとって取れるわけなくね。あと1回でいけるか？おー、いったよー。取れたよ。なんかわけのわからんぬいぐるみやっぱあれかな、しずかちゃんとスネ夫みたいな感じやけん、ドラえもんだかドラミちゃんだかみたいな感じのぬいぐるみなんかな。はい、ステージ9、テーブルクロス。テーブルクロス式、後ろなんか関係あるんかな。君は美しい、 You are beautiful。チョークゲットしたけど、 You are beautiful。 お、なんか磁石出てきたよ。磁石、食器が磁石でくっつくってこと。え、これな、ね、中に人おるよね、これ。これ手じゃない。
ほら、でこいつに磁石渡せばいいんや。でひっつけといてもらってひっつけといてもらって、でここで引くとしたら、でもこれさ、これ引いた時にこっちに座っとる人から丸見えよね。それでいいんかな。はい、ステージ10、バーベル上げ。これは綺麗に決めれるってことか。なんかすぐ後ろにエアロビ。え、そんなあれ、部屋の感覚キッチキチな感じなんかな。しかも透け取るけんめっちゃ嫌やね。これは何をどうすれば。お、なんか去っていった。うん、終わったんかな、あっち。ここで次に、何やろう、何をしたら、何をどうしたら成功なんやろう。持たせられない。この人別に何も関係ないんかな。降りた。ん、そんなアピールされてもね。そしてゲットした。え、なんなんやろこれ。これはもうこれ以上いけ。あ、 CD ゲットしたぞ、なんか。で、これをかける。ん？そしたらまたなんかおばちゃんたちが来た。え、で、なんだ？これ持たせるんかな？あれ？そういうことではない。これを持たせる。ん？違うのか。ん？違うのか。これもゲットする。なるほど、 CD を取ったらおばちゃんたちがどっか行くんやね。え、これはさ、何がどうなったらいけとんかがよくわからん。あ、ダンベルゲット。え、なんかバーベルめちゃくちゃゲットしていきようやけどさ、これは一体、これはゲットできない。あ、重い。別に今のゲームオーバーじゃないんや。これはいける。何、パワーアップした。あ、そういうこと。あ、小さいのから徐々にやって最終的にパワーアップした状態でこれを持てるってことか。なるほどね。ではどんどんガタイが良くなっていく。次はこれか。え、そんなとこで。うわ、足にも筋肉が。ちょっと待って、顔と体のバランスが。もういけるこれ。うわ、めっちゃ振り回すやん。いけるんかな。もうもうないよね。いけるはず。うわ、やばいやばいやばい。何やったっけ、強化ギプスとかいうやつ。やばい。なんか服がはじけ飛んだんやけど。